次は私の番。強い思い。The wheel of fate is turning. Rebel 1. Action. Finish. こんな結末だなんて。The wheel of fate is turning. Rebel 1. Action. 行くわ。追ってこまれる。神の御業。飛燕。術式重点。行くわ。掛け算。そんな。飛燕。これが宗家。こっちよ。せい。あなたを逮捕します。せい。どいてください。飛燕。Look at time. 足元が隙だらけ。こっちに。そんな。じゃあ。ひたすら。どうして攻撃してこないの？どうしてよ！どうして私の前に現れたの？あなたが全部持って行ってしまった。私から全部あなたには奪わせない。これだ。前から椿の士官学校に入ったばかりの頃、どうしていたらいいのかわからなくて、人の機嫌ばかり気にして。やるじゃねえか、見えない何かから。だけどこんな私に椿は居場所を作ってくれた。だから今度は私が作る。ダメ。否定しちゃダメ。苦しい。あれがすべての悪を断罪。誰にも奪われない力を、私の正義を貫く力を。ゼロ式いざよ。